ですね、チェコのね、チェスキークロムノフ、チェスキークロムノフ、プラハからだいたいバスで3時間ぐらいの今街中をね、じっくり散策してるところなんですけどね、基本的にはそんなに大きくはないですけど、すごく落ち着いた街です。洒落てる、まあ結構観光、城の方に向かうところなんですけどね、こちらがチェスキークロムノのお城です。中世貴族、この辺りを治めた貴族が、ね、建てたお城です。その周りに町が、ね、形成されている感じです。山が向こう側です。山の斜面、今すごく眺めてるのがすごく綺麗でした、ね、川です。治安はですね、全然いいです。女の子2人でね、歩いても、まあ、基本的に問題ないかなって感じがします。で、この辺りもレストランも11時になってしまってしまってるんですけど、ね、されるんですけどね、街並みが。まあ、すごく平和な感じ。このね、のんびりとした感じがします。プラハもすごくいいんですけどね、プラハに比べて小さな街な分ですね、落ち着いた感じはします。まあ、プラハも結構落ち着いた感じはするんですけどね、人が多いですね。夜の街をこう歩く、まあプラハちょっと混んでるんでね、人気あるんで、でもチェスキークロムノフやっぱいいですね。